오프닝 이거부터구나. 이거 오프닝부터 보죠, 오늘. 오늘 딱 이거 편 보고, 다음 주에 이제 뭐, 다른 애들 보고. お母さんのオルゴールが好きだった。体が弱いお母さんのために、お父さんが曲を作ってプレゼントしたオルゴール。作曲家のお父さんが作る曲は、優しくて、温かくて、 네네네. 유닛이 聴く 따로 と 있어요. 幸せな気持ちになれた。いつか、 아, 私 마작 のお 할 父さ 거예요. んみたいな 아, 曲を 마작 할 作り 건데, たいっ 푸세카 て 스토리 좀 思って 보다가 할 た。 거예요. 마작 하긴 할 거예요. でも、お父さんは、もう曲を作れない。私のせいで、作れなくなった。 お 아, 父 머리 さん、 진짜 길다. 私の曲が 중학생 때부터 お 머리 父 길이 さんを 했다고? 苦しめてた。私が、私が、私が、お父さんから音楽を奪ったんだ。私の曲が、誰かを幸せにできる曲じゃなかったから、お父さんはああなった。私は、誰かを幸せにできる曲を 그러니까요. 作れるようにならなきゃいけない。どんな人でも、救える曲を作らなくちゃ。作らなくちゃ。私は、作り続 그게 けなく 약간 ちゃ。 카나데 속에 지금 강박처럼 자리 잡은 것 같아, 저게 지금.違う。これじゃない。この音じゃない。ふわりはこれでいいはず。じゃあ、裏コードの置き換えが。DM？ ユキから？今、新曲の歌詞を送ったよ。 아 時間 근데 ができ 너무 た時に 이쁘잖아, 카나데. 見て 근데 もらってもいいか 키키키키코머리가 な。 둘째치고 너무 あ 이쁘지 りが 않아요? とう。 귀엽잖아, 카나데. K、ずっと寝てないみたいだけど大丈夫？うん。でも、ユキも珍しく遅いね。 만나기 今日は 전이구나. ね、 세카이 みんな頑 만들기 張って 전 るから 완전이고 오프닝. 私もって思って。顔も本名も知らないけど、みんな一緒に作品を作って 끝인 る 정모. 仲間だから。 야, 온라인상에서 이렇게 같이 활동하다가 이제 정모가 되는 거지. だけど K はいつも遅くまで作業してるんだし、無理しちゃダメだよ。うん。でも、私は曲を作り続けなきゃいけない。誰かを幸せにできる曲を作れないなら、私は。モニターが急に光って。 어? 세카인가? 何このファイル。 그럼 죽어. 아이, 그럼 アンタイ 죽으라니. トル。 맞아. 영화 이렇게 끝에 언타이틀 꽂히고 나오는 나오네. 게 그거지. 그래. 어, 何？ 간다. 세카이에. 바이러스. 아이, 근데 저런 바이러스는 오히려 좋을 것 같은데. 아니, 나도 세카이 가고 こ 싶다. こは、私、部屋にいたはずなのに。 이게 이제 세카이의 개념이죠. ここは世界だよ。奏で。誰？私はミク。ミク？ミクってもしかして、バーチャルシンガーの？でも、ミクとこんな風に話せるわけ？ 미쿠다요. これは。 아이, 미쿠다는 랜드로이드. 奏で。私は 아니요, あなたを待 세카이마다 ってたの。 있는 미쿠가 달라요. この世界で。 세카이의 모습을 좀 반영한 모습이던데. そう。ここはあの子の思いでできた誰もいない世界。私は 멀티버스 리크 あの子 느낌이에요. が 네, 세계마다 컨셉 本当 지키는 の 그런 思い 느낌이에요. を見つけるのを 코스인지 모르겠어. 手伝うためにここにいる。あの子、重い。 아니, 뭔 소리예요. あの子が
本当の思いを見つけたとき、その思いから歌が生まれるから。でも、このままだと、あの子は見つけることができない。この空っぽの世界じゃ、空っぽいだから奏で、どうか、あの子を助けて。 애초에 뭐 마우유를 구하려고 이제 만든 세카이는 맞긴 한데 どういうこと？今は、わからなくてもいい。でも、奏とあの子は、きっと、この世界で会える。だから、助けてあげて。奏のすぐそばにいる。あの子を。ちょっと待って。何を言ってるのか本当に。もう、時間がない。奏、どうか、あの子を、救ってあげて。 카나데 자신은 언제 구해 그래서 카나데도 얘도 지금 비극이 없는 건 아니잖아요. 자기 자신은 언제 돌볼 건데. あれ、私いつの間に寝ちゃってたんだろう。なんだか不思議な夢を見てた気がするけど。ダメだ、全然思い出せない。でも確か曲を作ってて、そしたらユキから。そうだ、私ユキと DM してたんだ。ケン、寝落ちしちゃったかな。ゆっくり休んでね。また明日。だいぶ前に送られてきてる。そんなに寝ちゃってたんだ。睡眠不足かな。 사투리 캐릭터는 아니죠. 카나데가. ダメ。 아, 私は作 네, り続けない 작곡은 한 とい 적이 けない。 있어요. 誰かを救える曲を。 계속 누군가를 구하는 곡을 만들겠다고. 이렇게 오프닝 편을 봤어요. 오프닝을 봤고 강나대 마구유 민즈키. 아, 마우스 어디가? 이거 보상을 주긴 하네. 그런 식으로. 우울하다고요? 좀 우울하긴 하죠. 근데 얘네들 컨셉 자체가 원래 좀 그런 애들이어가지고